あれ本当甘えん坊だな。あれ純粋沼キャンプ場を出て、これから朝風呂行きます。昨日ねガンガン走って結局なんかベタベタで寝てたからね、来たからにはね入らないとねなんか損した気分になる。もうお湯は最高、本当に絶対最高、今人の感想ですっていう。でもテントも結露してなかったし、よかったよかった、乾いちゃったしテント。まあここはね吹き下ろしの風が若干あるからね、乾くっていうかそんなにね結露した記憶がないんだよね。ここ連日ちゃんと寝れてなかったからやっぱり7時ぐらいまでなんだかんだ寝ちゃったもんね。本来だったらちゃんと目が覚めるんだろうけど、あと寝てられない環境。いやだって初日はお腹痛くて夜中に起きたし、青森のモヤヒルズで2日目3日目はダーブとかカブトムシに起こされたし、うん、ここだここだここ、危ない危ない危ない、よいしょ。昨日はあれ、あまだまだ 1,2,3 泊しかしてないのか、これで4泊目だったのか。今日泊まって5泊目か。今日どうしようかな、やっぱり天気、あの天気予報を見てる限りだとね、やっぱり日本海側でなんかめぼしいものをぐるぐる見て、岩牡蠣はどっかで食べたい気はするけどな。でももう着替えをあと洗濯しない、いやまあいいや。だから新潟あたりなら1日で帰れる距離だから、まあ最悪その辺で泊まって翌日雨でも着替えしてもいいし、天気予報は天気予報だしね。ただもう新潟あたり暑いんだよね。まあ実際秋田あたりならまあなんとか1日で帰れるっておかしいような感覚かな。まあ1日、まあ高速使えば絶対帰れるんだけどね。昨日大湯滝で会ったご夫婦が先に多分向かってます。たまたま同じ場所に泊まってました。はい、そういうこともあるんだね。なんかねたまたまあの後に見つけたらしいんだよ、泊まる場所。すごいよねそれもね、あんなレアな、レアじゃないかそこ別に。俺もだってスリングマップルかなんかで来た記憶があるもんな、まだあの頃は。まあこんなような道を走っていきます。もともとは、なんとかのゆっこ、なんだっけ、なんてな名前が出てこない、昔のデータ見ないとわからない。とにかく風呂は最高、絶対最高。あれ500円玉あったかな。あそうだ、トンボの種類を調べようと思って忘れてた。オニヤンマ、銀ヤンマ、黄色いのがなんだっけな、で青いのがなんだっけなと思っちゃうよね。もう忘れちゃってるんだよね本当に。あー風が気持ちいい。ほら蒸気ね、これすごいでしょう、この白いの。あ、当時客さんがいるじゃん。俺はいつもこの辺止めちゃうけど、丸池様行ってみるか。鴨水族館も今日寄れるな。よし、やっと鴨水族館行けるぞ。なんか日程的に無理かと思ったけど行けるようになった。もう湯の花すごい、カランのお湯ももうぬるぬるだし、いいわあのお湯、ほんと長く入ってたい。あ、先ほどのご夫婦は長野だね、長野からの方らしい。八幡平の方の天場で泊まってこっちへ来て、いいな、そういうのも楽しそうだな、ご夫婦で仲いいね。まあ直射日光ないから暑くなくていいわ、さようなら。三津村鹿島様、道祖神、道祖神か。宇野の小町、そうか、そういえばそうだったっけ、覚えてないな。今日は朝飯はちょっと昨日の夜食べ過ぎたんでお昼と一緒です。多分今から移動してって先が10時半、まあ11時過ぎでしょう。多分早めのお昼ご飯を食べようかなと。んー、これをまた道をなんか作ってるのこれね、なんか向こうへ繋がってるよね、二桁国道の脇に。だって向こうにあれ先なかったよね、道路なんだった。あ、いいや、繋がるってことか、この院内道路が。あーはーはーはー、このトンネルの中で山形県に入ったそうです。考えがないな、本線か。電車旅も楽しそうだね。というか後ろのトラックが速すぎてペース落とせないんだけど、もしゆっくり走りたい。3-2-2か。金山あとなんだろうね、あとあとがあるだけなの、あれかあれか、神社がある、神社がある。はあ、ああいう案内板ってよくわからんのだよね、だからあんまり寄らないようにしてんだけど。水路状況を上げてます。どこだよ金山跡って。あ、しいたけ、やっぱり時間の無駄だったか。そんなもんなんだよね、ちゃんと観光施設化してないとこってのは結構ねいっぱいあるんだよね、こういう風にね。
こんなことをいっぱい集めてったらすごいことになりそうだけどね。わからないわからないわからないで、それで面白いな。こっちかな、上かな、上行ってみるか。いやわかんない、やめよう。へえ、こんなかかし作ったんだ。センスいいな。っていうかどうやって戻ればいいんだこれ。みんなの平枝小学校なのかな。49年の歴史と感動と思い出を、そういえば百何十年の証拠とかあったな。それはやっぱりみんな過疎化で潰していくのか。それと伝承館344か。ここもひんやりしてていいね。なんか滝になってたり、なんかよくわかんない滝だけど。31度か。やっぱ暑いな。まあでも31度、え、10時過ぎで31度か。まだ上がるか。高田市、はい。あれ町会、そんなもんだったっけ、位置関係的に。あれわかんねえ。二の滝、深瀬橋、道福滝、あの鳥居ですな。神と、あそこか。うん、どこ行けばいいかな。うわ、水が綺麗だな。この水深でこのままあけさ、綺麗さ。車止めてすぐに見られる場所にあるっていうのはすごくいいね。まあ水はとことん綺麗だわ。あの川の方は何なんだろうね、あれ湧いてるのかね、あそこら辺からね。でも確かにすごい透明度だよ。あのだって、あれだけの水の深さであんだけ透明なんだから。ああもうリアショックがキュッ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 、うるさいわ。よし、とりあえず11時過ぎたからお昼を食べよう。てか新しい予報を見てる限り、なんか今晩も雨この辺降らなそうなんですけど。やってないね、この職場で。道の駅隣で本日は営業しています。そういうことか。砂砂砂、すんげえきめの細かい砂。これ出られるのかしら。埋まんないだろうねこれ。あ、埋まりそう。うん、危ない危ない。あれ、これでもう目の前フラット。ああだね。うわー、出にくいなー、これこれは出にくいなー。へー、ちょっと行ってみよう。この辺でいいかな。よいしょ。炭水化物は別だ。うまいもの食いたい。